鉢植えの娘。長女は花壇に植えて失敗したから、次女は鉢植えで育てることにした。花壇育ちは世間連れして手に余る。ぺちゃくちゃおしゃべりでうるさい。今時の派手な花をむやみに咲かせる。そのうちこっそり根を抜いて辺りを歩き回ったりする。ろくでもない野草どもと付き合う。こうなってはおしまいだ。その点鉢植えなら心配ない。何かと世話はかかるが、覚悟の上だ。おかげで次女は素直に育っている。やや背丈は低いが、鉢植えだから仕方ない。至って無口、おとなしい性格。流行を追うでなく、目立たない地味な花を少しだけつける。ちょっと風が吹くといかにも頼りなげに揺れる。そんな鉢植えの娘の姿を眺めていると、なんとなく心が和む。こうしていつまでもベランダに飾っておくつもりだ。どこにもやらず、そのうち枯れてしまうまで。